はい、じゃあおはようございます。今は西武秩父線の武蔵あ、武蔵じゃない、何言ってんだよ。もう一回撮り直す。はい、おはようございます。おはようございます。今は西武線の東阿賀野の駅に着きました。さあ、これから登る山をレコちゃんお願いします。今日は天角山に登ります。天角山？天角山。はい、天角山。よくわかんないね。はい、面白い顔してますね。天角山です。標高多分400メーターちょっととか。そうだね、低山だね。低山だけど天角山で反応アルプス制覇です。そうなの。そう、反応アルプスっていうのをね、この人がね、ヤマップっていうのをやっててね、スタンプが足りないってそこだけ行ってないとか言うから俺らは連れてこられたの今日は。なるほど。そういうことなの。そうなのね、アルプスなの。そう、どうしても登りたかった。そう、登りたかったっていうか、そこのハンコが欲しかったみたいなそういうあれ見た。よし、じゃあ早速みんなで来てみましょう。今日も行くぜ。でも電車に乗ったから、うん、もう行っちゃった。なんでこの締まりが悪い、あれ逆に言ってますね。よし、じゃあ早速スタートです。行きます。はい、駅を降りて59分であっちに行こうかなと思ったら、看板が一つだけこっち行って向いてるから、こっち方面かな、行ってみたいと思います。はい、踏切を渡って、あ、あそこにあるね、天角山右って出てるね。パパの花粉だって。どこ？あ、本当だ、書いてある。2個目の看板、ビッグヨーン。カモナグネだろ。ほら本当にもう駅から5分ぐらいか。あそこが登山道入り口だね。そうか、ね、いい山じゃん。そうだね、そうだね。あ、かわいいよ、ほら。でもなんか色が超綺麗だよ。綺麗。うん。なんかあれだね、夏らしくなってきたね、だんだんね。うん。うわ、やっぱでも爽快だよ、本当に。すごいね。ほら、ほら。いいね。前はすごい天気良さそう。ああ。前はこんな感じ。ほら、また豆ちゃんとか行っちゃったよ。あ、待って待って、ここで分かれるんだ。天角山山頂。あ、あれか。沢筋か尾根か。沢筋と尾根コースどっち行きたいですか。簡単な方。は？簡単な方。ポカン。ハヤトは天角山行くの沢筋と尾根コースどっち行きたいですか。簡単な方。こっちどっちがいいか指さして。あ、やっぱり沢筋コースなのね。さあ、沢筋コースで上を行きましょう。なんだ、ここほんといいじゃん。超いい道ね。え、なんかそういう風で、この間伊豆ヶ岳から根の権現行って、うん、そこから根の権現行って、うん、それで一周して反応あるので、うん、ああ、そっか、うん、それでその真ん中にある1個のスタンプが、ヤマップのスタンプが足んないから今日連れてこられたと。そうなの。沢筋コースだもん、水踏むだろ。すげえ。言わないの。沢筋だよ、沢筋、ほら。そうだね。うわ、なんだあれ。すごい、壁だ。そうだよ、壁じゃねえだろ。さっきの壁あれだね、長尾坂排水所って書いてあるから、配る水だから、多分ここからお水をなんか配ってんだろうね。あ、いや、あそこです。ほら、こっから聞こえてくる。こっから。あれ、何今の言葉嬉しいじゃん。もう一回言って。なんつった？パパ嬉しい。なんつった？パパ怒りっぽって言って。パパ優しいって言ったの。おや、いいじゃん。最高だね。何今の顔。おお。
これ結構急登だよ。うわーすげえ、これ本当にこれはすごいよ。あ、すげえ上行ってるなあいつ。はい、後ろ頑張って。ペコちゃん、やっぱ標高ってさ、あんまり登山のきつい、とか関係ないかもね。400m とか聞くとなんかおちょちっちゃいみたいな思うけどさ、 400m までこの行く、このすごいよ、このあれかね、道かね。はやと、なんか見える？何も見えません。なんかでっかい階段石の階段階段だって、楽しい階段上がって、ここで合流か。なんで石の階段って5段じゃん。じゃあ進むか、進むか。どうした？うわ、おめえは鼻に詰めてやる、この野郎、本当に。パパ、何こんな何やってんだお前。かわいそうだよ。何生きてない？生きてない、花粉が入ってんだろ。すごい。あ、すごいじゃないよ。お前はいつまでやってんの。もうどこ行ってもお前は本当に。これそうかもしんないよ。多分そうでしょ。山頂だよ多分。すごい。え、レコ、ここで着いた？いいよ。見て、ついた、ついた。あ、席あるやん。何がないの？鬼の鉄塔じゃなくて鬼の鉄橋とか言ってる。鬼の鉄橋だって。鬼の鉄橋ってどこにあるんだろうね、山に。鉄の、鉄。でもやっぱりさ、こんだけ手軽に登れてさ、綺麗に。そう、急登もあったけどさ。パパ、綺麗にお地蔵さんがいる。ね。いい景色だ、すごい。さあ、天角山を後にして、次は大高山に向かってます。どれ？あの下りが始まったよ。登って降りて、登って降りるが、本当だ、始まりそう。本当だ、そうだな、降りた分また登るからな。可能性が一番高い。お、すごいじゃん、兄ちゃん走ってきたよ。お、すごいすごい。はい、この辺からペース落ちるよ。おーおーおー、頑張った。すげすげ、マメちゃん来た。すごいね、なんかこう登って下って登って下ってだけど、山頂はないんだね。そうだね、山の名前が一個ずつあってもいいんだよね。そう、なんかのもう2回ぐらい登ったんだけどさ。あ、いたじゃん、すごい周りの。今日は良かったよね。落ち葉もないしさ。あ、落ち葉もないとか言ったら葉っぱ一枚でも投げてきやがって。この野郎。山はふざけてダメ。はい、やった。うお、すげえじゃんこれ。ひらた、あ、木で見えない。あ、いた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 。お、映ってる映ってる。ハヤトも、お、すごいこれ急登だよ、ほら。もうそこ山頂？うん、まだ。まだ？まだあるよ、山頂。嘘だ、その上はないだろ。あ、あ、そうなんだ。さあ、登り切ったよ、急登を。でもさ、え、山頂じゃないの？あ、そう。まだ先があるんだ。さあ、大高山の山頂到着でございます。はい、着いたよ。すごかったね、道のりがね。やっぱり半分とかすごいね。やばいよ。これ、ハヤト、これ
それすごいよ。次はまた駅に行きます。え、今ね、今度どうした？でもね、猫死んじゃダメ。今ね、今柵があるから猫死んじゃダメ。最後のこの急登階段を登って阿賀野駅に帰ってきました。ここから電車で泊まないとまで戻ります。さあ、朝の到着地、朝の到着地じゃない、朝の出発地、泊まない駅に帰ってきました。てぃとか言って人の真似ばっかりしてたら怒られるよ。来られるぞ。でも俺あのチャンネル好きだからいいけど、ね、どうだったんだっけ。猫ちゃんもお願いします。ここから、東阿賀野駅に行って、ここから天閣山、天閣山と大高山を通って阿賀野駅に帰ってきました。ここから電車に乗ってまたこの駒駅へ帰ってきましたという感じです。で、感想は、天閣山、天閣山、天閣山までは、すごい良かったし、天閣山も景色が良かったです。だけど、そこから大高山まではかなりのこの、これがアップダウンがあって結構大変でした。で、そこから先、阿賀野の駅までこう登山がこう降りてきたんですけど、そこは家族だったらちょっときついかな。なんかルンルンっていう気分で行っちゃうと途中であれみたいなことがあるんで、登山道が途中から分かんなくなって。そうだね。そうなんだね。うん、だからまあできるんだったら、まあ、天閣山まで行って帰ってくるとか、ああ頑張れるんだったらまあ行くとかね、ぐらいでいいかなと思います。じゃあそんな感じで。また次回の動画でお会いしましょう。今日はこの辺で、バイバーイ。